皆さんこんにちは。上野貴子の俳句 TV、 今日の俳句をお届けいたします。この今日の俳句では2001年の7月21日、今日ね、7月21日の今日、この句をご紹介していきたいと思います。まず頭の上をご覧ください。読み上げてみますね。せせらぎに星を数ゆるゆあみかな、こういう句になっております。では俳句5、7、5、17文字、17音のリズムからチェックしてみましょう。まず上五、せせらぎにで5文字です。では中七はと言いますと、星を数ゆるで7文字。では下五はというと、ゆあみかなの5文字。今日の句は俳句5、7、5、17文字、17音にきっちりと収まっている句ということになっているかと思います。では季語はと言いますと、この中のね、季語はゆあみ、これが結構季語なんですね。まあ、お風呂に入りまして、浴衣なんか着て、夏は夕涼みっていうのがやっぱり風物詩ですよね。まあ、そういった感じのイメージからもわかるように、俳句では湯あみ、これが季語になって夏ということになっております。今日の句はこういった感じで、内容としましてはね、湯あみというのは温泉などのお湯にこう使って湯涼みをするということなんですね。ですのでせせらぎの音が綺麗なちょっとした温泉場に行って、空が東京と違ってとっても綺麗だというね、露天風呂ですかね、に入りながらこう星を見ている、まあそういった句になっているかなと思います。ちょっとね、今日画面の方調子が悪いんですが、硬直しておりますけれども、 8.19 俳句記念日もうすぐですね。下の方に応募のリンクも貼ってあります。このね、日記のヒントもとても俳句らしい勉強になる一つかなと思いますし、下のリンクいろいろありますから、皆さんも日頃ね、いろんな文章を書くときのヒントにお使いください。それでは今日はこの辺で、バイバイ、さよなら。